どうも、こんばんは、NM です。今回は東京ぐるりインボーク、80万登録者80万の、記念として騙し討ちのアマツが来ています。アキラですね。ちょっとスキルを見ていきたいんだが、スキルスキル、これでそのための右手。ちょっと何今のさ、最後のこれでの後のため。まあ、アキラのスキルはね、基本かっこいいんでね、前回の動画でも使ってた、ぐるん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 回すアキラ。あれさ、俺好きなんだけど、ちょっと火花がパチパチ散ってる感じ。なかなか好きですね。じゃあ、とりあえず、何が80万記念、何が特別なのこれ。絶対確定で出るっていうのは、今までもそうじゃなかったっけ。あ、まあ、その、何前回のプレミアム会社でも、あれも80万記念だったのかな。まあまあいいや、誕生日リバイバルとかやられるようならまだこっちの方がいいですね。とりあえず10、うわー出たこれ。連続ガシャじゃないと引けないって感じか。連続ガシャ言っとく？なんか連続ガシャ面白いか？俺さ、単発でパンパン引こう、演出見えて楽しいんだけど。ああ、行くわ、普通に連続。じゃあ連続ガシャ行きまーす。スイ！ディフェンダー、アキラってディフェンダーばっかじゃない？ディフェンダー枠なのかな、こいつは。もう永遠に。永遠のディフェンダー枠なのかな。これ SSR の演出でしょ。知ってる。10枚ぐらい来い、SSR。ああ、10枚ぐらい来てくれたらいいんじゃないですか。10枚って全部じゃんっていう。あ、2枚ある。2枚あるぞ。あ、2枚、しかも両方ともグールっていう。謎の。ああ。普通に出るグールって何がいたっけ？出たよ。余計な真似はさせる。あとグールってなんだ、めぼしいものいたっけ。出たよ。お前何枚目だよ俺のトップ。はい、というわけで、初めてじゃない SSR 2枚引いたの。あったっけ、今までなかったような気がするんですけどね。2枚引きということで、まあヨモさんぐらいはまあいつか使おうかなと思ってます。はい、というわけでお疲れ様でした。また次の実況動画でお会いしましょう。